はい、どうも皆さんこんにちは、こんばんは、ぜんざいです。スターサンドの続きをプレイしていきたいと思います。前回はこの辺ですね、この辺を探索したんですけども、ここの廃墟で、3つ目の遺物を入手できたので、早速ピラミッドに溜めに行ってみようかなと思います。であとは、引っ越しですね。引っ越しもしたいんで、一番いいのはやっぱここですよね。ピラミッドも近くて、まあ、どこにでもアクセスしやすいんで、ここに引っ越しを考えようかなと思います。まず粘土ですね。粘土と異物、とりあえずこれかな。よし、はい、到着しました。これで足りるかどうかですよね。異物を挿入。お！真ん中にまた異物があるけど。暗くてよく見えない。おお。え？撮ってみよう。あ！え？シーダースーツ。ちょっと待って。何これ。神が着ていた服か。字がちっちゃい。未知の技術が使われているこのスーツは、ベルナバジ、ベルナバジという植物を生体燃料、あ、なんかで確か見れましたよね。日誌だったかな。これだ。未知の技術が使われているこのスーツは、ベルナバジ。この神に植えろって言われた、リーフですよね。という植物を生体燃料にして作動する。スーツによりロングジャンプを行ったり、これ先見れない。あ、違う違う。異物。おお！百百。とりあえずでも異物を使ってみよう。From our green city we fled to the arid mountains. In dark and dusty caves, we hid for generations. Until the flame of our fameStarted to fade. But when all was black, hopes rose to the sky like fireflies,
silent against the dying of light, the heavens had heeded our call, and the green gods descended among us again. 再び舞い降りた。 They spoke of a new, uninhabited land, a blue home for our rebirth, where the sand meets a desert of water. やっぱ地球じゃないの? Where rivers flow.And so, we left this world of violence. Stars are not far, after all. ここにいた人たち地球に行ったんだ。多分。で、俺は地球からこっちに来ちゃったんだ。あ?アーリーアクセスはここで終了ってやつかな?フルリリースを待ってくださいみたいな。ちょっと着てみよう。シーダースーツ。でも、ここの燃料じゃあ、リーフだ。リーフの芽を分解し燃料とする。うわぁ!全身になるんだ。ああ、じゃあ防御力低い。防御力低いんで、敵が来たら、まだ、普通の服の方がまだ、うん。あ、待って、下に落ちたんじゃない?これ。あーそういうことか。ああ。ちょっと待って、私の。帽子がない。あったあった。まだ普通の服の方が 25%。でも25ぐらいだ、あれか。これにしちゃうと、3つアイテムの空きがないとダメなんで。じゃあ服いらないんだ。これにしたらいいんだ。うん、防御25。あ、麦わら帽子。もういらないんだ。100になるから。鎧だけが必要なんですね。敵と戦うとき用に、鎧は必要だけど、この辺はじゃあ、解体して、解体しなくてもよかったから、まあいいか。よし。これ解体できないんだ。お、今ちょっとこれがロングジャンプかな。一瞬なんかふわっと。あ、喉の渇きに。おお、すごい。あ、すごいジャンプ。おお、上に高くジャンプするっていうよりも横に高く長く飛べるんだ。おお、ということは、リーフ集めですね。
リーフ置いてきちゃ、とりあえず、近場の、オアシスに行って、いやいやでもまだ、調べてない場所ありますからね。この辺、この辺は何もなかったような気もするけど、もう一回ちゃんと調べたいし、あと間欠泉。あと こっち側ですね、ほんと左端。ピラミッドの真横。あった。いやー、すごいの拾ったな。なんか武器とかも欲しいですけどね。それか、あそこに行ったら俺も帰れるのかな？ここに行ったら。で、まずは、一回、アイテムをしまいたいんで、茎と枝。あ、ラクダが。あと枝。あ、これ、忘れないんだ。あ、いや、でもまだ俺どっか行ってないはず。ハンマーで、これ、ここがまだ埋まってないんですよ。作れるもの。
なんで、どこかでレシピを見つけないといけないですね、これ。あ、生存者17。で、一回、アイテム。空腹に耐えられない。あ、バナナの種。そして、そうですね。ピラミッドを見て生活したい。ちょっと高床式にしたいですね。でも高床式にすると、多分怪物潜っちゃうと思うんですよ。攻撃ができないっていう判定になって、潜っちゃうと思うんですけども、寝るところというか、自分の部屋は高いところにして、で、低いところで戦う用のスペースも作ると。使う量は同じ。だったら、装飾ですかね。装飾された。砂漠に立てよう。あ、これでいっぱいいっぱいなんだ、高さ。仕方ない。じゃあここにまず、とりあえず作っていこう。ああ、もうレンガがない。レンガがないんで、もうジャンプすごい。で、必要なのは、炉と、乳鉢。で、木のベッド。で、焚き火。まあ、枝。あと、織り機か。こういうのも、でも、できれば家の中に建てたいですよね。で、ここには、バナナが1個と、パイナップルが1個。で、マンゴーがないんで、マンゴーないですね。マンゴーないんで、マンゴーいっぱい食べて種を取って、ここにマンゴーを生やしたい。
食べようか。とりあえずまず整うまでは外に着くって。キャンプファイヤーってこれ上に、あ、作れるんだ。いやー、どうしよう。まずこうかな。いや、早く作りたい。ちゃんとしたの作りたい。あとあれだ、チェストだ。18。で、枝が8本。間か。とりあえず。本当は家の中に作りたいんですけど、家のスペースがちゃんと出来上がるまでは、一回外に置いて、ああ、ちょっと曲がってる、許せないな、こういうの。トラップは？トラップどうなんですかね？1個は向こうで1個作ったんですけど、あんまり働かなかった感じはしたけど、丸太が3、ロープが4。
あ、違う違う。粘土がある。まずこの辺に適当に作ってみようか。いや、もうちょっと離れ。じゃあ作成じゃない、聞くのかなこれ。大丈夫かな。大丈夫だ。すごい。このジャンプ力。来た。来ましたよ。さあ、果たしてこれがどっから来るかだな。あー、そっちか。しかも3匹。3匹か。待て、これちょっと一発ぶん投げよう。これだいぶダメージも入ってると思うんで、あとはこれ、これに、これー、
待って。あ、ちょっと。うわあ。いや、もうあれ、もう絶対作んない、俺。普通に戦う。あー、ってことは、え、これどっからだろう。え、これどっから、あー、今日のスタはい、では今回はこの辺で終了にしたいと思います。で、録画外で、さっきと同じところまで進めようかなと、まあ、あれは作らないですけどね。はい、では今回はこの辺で終了にしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。